つって。マジで、いるからね。いるんですね。そう。LINE してないと、ほら。LINE してない人いるんだよ。あ、でも私の前の会社の上司も LINE はしなかったですね。iPhone 持ってるけど。そうでしょ。うん、LINE なんか嫌だみたいな。うん、やるのが。まあ確かにその犯罪とかもあるからね。LINE 乗っ取りとか。でもそういう人こそ意外とやるとめっちゃ使うんですけどね。使うよ。お前 LINE 出ないもん。いい感じだよ。 LINE 出ないの、ね、既読つかないの。何なのあれ。いや、あのそもそも携帯を、うん、私サイレントモードにしてるんですよ。それやめてくんない？意味ないじゃんそれ。いや、うるさいじゃないですか。だって寝てる時にそれやられたらマジ意味ないって。携帯のすいません、すぐ、まあ、レスポンス悪いやつマジイライラするんだって。申し訳ない。マジでマジ申し訳なみ。うん、やめてそれ。わかりました。たまにどっか行っちゃうときあるじゃん。俺も何も言わないで、はい、あれは何なのあれは。今まで、なんか言った方がいいっすか。今まで言ってたじゃん、どこどこ行ってきますとか。え、言ってましたっけ。言ってた言ってた。何なのあれ。なんか、ね、なんかいきなりいなくなるやつあるじゃん。いや、せいさんがいないから大丈夫かなと思って言わなくてもみたいな。いてるときに。ああ、そういうことね。はい、いてるときにどっか行ったりとかしないじゃないですか。やったね。え、嘘。 いるのに一人でどっか行っちゃうとき、あるあるある。ないっすよ。あるよ。いつですかそれ。ある。いや、いつですかそれ。彼女じゃないっすよ。で、束縛おかしいっす。すいません、すいません、ちょっと束縛っぽくなっちゃった。ごめんね。なんか嫌だったね。一緒に住んでんのにさ、うん、あの、なんつうの、電話出ないとか LINE が既読つかないとか、ちょっとありません、寂しい、うん、そういうのやめて。わかりました。ごめん、なんか彼氏じゃないのに。そこは、いえいえいえ、手元に置きたいんだよ。なんかなんでなんで手元に置いておきたいんだよ。これ恋なの。これはなんか心配になっちゃうんだよ。どこで何してんのかなって心配なんだよ。だいたい友人のご飯とかちゃんと食べてんのかなとか。食べてます。あ、食べてないっすね、うん、恋なのこれ。あ、かわいい。え、かわいい？かわいい。恋なんだ。惚れた？俺が惚れてんの？でも心配なんだよ。心配なんない？一緒に住んでる人でも。ルームシェアの人がいきなりいなくなったら心配なんない？だってご飯とかどうすんのってなるじゃん。今まで一緒に食べてたんじゃん。だってご飯とか。はい。え、どうすんのってなるじゃん。で、連絡つかないじゃん。はい。でも昨日連絡しなかったじゃないですか。昨日、はい、いや昨日遅くなるねって言ったじゃん。言ってないっすよ。言ったよ。俺ちょっとあのパルパルのとこ行って、ああ最初そうですね、格闘技の合同練習行ってくるからねって。 LINE なかったじゃないですか。でも LINE なかった。はい、いや配信つけてたからさ、はい、できなかった連絡が。恋の始まりなのこれ。ルームシェアなら別に、ああ一緒に食べること自体おかしい。そうなの。カップルの会話、いや嫉妬はしてないんだけど心配なのよ。何してんのかなって。お父さんみたいですか。うん、恋なのかな俺。気持ち悪いでしょ。いや別に気持ち悪いですよ。なんで気持ち悪いんですか。気持ち悪いじゃん。いけない。嫌じゃん、なんか親がいきなり束縛とかしてきたら嫌な時なかった。いや、嫌ではないですよ、親は。中学校の時なんか何時に帰ってきなさいよとか。いや、逆に私、思春期の時そういうのなかったので。なかった。はい、親に何時に帰ってきなさい。あー、ラブするかいかけるじゃないっす。ふーん、あれだせ。するかい。ふラブ。ラブするかいってどういうことっす。愛しちゃうかいってこと。なんでだよ。せいさんなんかあんまそういうのあれじゃないですか、配信のスタイル的に。うん、うん、向いてないじゃないですか。そうなんだよね、うん、何言ってんのこいつ。あー、これ嫉妬俺に。この俺と猫まちゃんがこう仲良くなるのが嫌なんだね。この女の子かなこれ。嫉妬してる、このラブラブ配信に。ラブラブ配
信じゃない、どう見てもラブラブ配信じゃないじゃないですか。嫉妬してるわ、これ、この人。なんでだよ。いや、猫もちゃん見てるし。いきなり消えたからね、申し訳ない。もう付き合いないよ、応援してる人多いと思うけど。